どうも、Dコレです。今日は先週の続きで、こちらの棚ですね。今度はこちらの棚を、改造したいと思います。で、上の方が結構空いてて無駄になってるんですね。この部分を有効活用する、改善をしていきたいと思います。で、今日は改善をするにあたって伊藤工務店を立ち上げたんですけれども、伊藤工務店のメンバーを紹介したいと思います。工務店メンバー集合。はい、これが伊藤工務店のメンバーです。右から紹介しますと、メガネ、そしていつもおなじみのムラッチ、そして、ワイルドです。この4人で、改善を行っていきます。頑張るぞ。おー、前回同様に、棚をアマゾンで1万2000円ぐらいで購入しました。今回はその棚を2台組み立てていきたいと思います。割れたそうですか。はい。通るよ。ちょっと割れたな。あ、いいよ。棚完成しました。こんなにすっきりしました。それと、反対側ももう一個同じ棚を作りまして、こっちも、かなりすっきりしました。こちらが前回作った、靴棚ですね。その横にさっきの棚を並べました。で、上の方までこういう風に使えるので、スペースがかなり広くなりました。スタジオの中がもうさっきとは打って変わってかなり広がってます。以上、スタジオの改善でした。ご視聴ありがとうございました。こちらを持っておいてください。携帯で見て、アルタさん、このスタジオ